西脇光、中学2年生。そしてここは渋谷町。この街のことは好きじゃない。街を作るのが人ならきっと人も好きじゃない。でも私もこの街の一員だから、私は私が好きじゃない。好きない餌と窮屈な空、鳥かごのようなこの街は、与えられた今を生きるだけの自信もなくした大人で溢れてる。私たちはスイーパー、鳥かごの街のトラブルシューター。与えられた隠れ場所をかろうじて守る仕事。弱いものから溺れていく弱肉強食の連鎖はもうこりごり。今日も新しい仕事、待ち合わせ時間はとっくに過ぎてる。ルーズなチームメイトたちにも正直慣れたけど、私にはもう無駄な時間は残されていないの。ごめんなさい、先に行くわ。